お届けボーイの辻井です。関西エモンマスターの坂本と申します。はい、今日の商品はこちら、うん、これ長岡ミネチク株式会社さんのとっくりおチョコセットです。はあ、これ何ですか。これもう見てる通り竹に竹やねんけど、いや商品じゃないよ、竹は竹、はい、商品とか何。長岡名竹のですね、株式会社っていうところが作りまして、うん、良質な竹材を作って、はい、使いまして、うん、作ってるこういうとっくりで、これがですね、うん、京都の洛西地区、まあ、京都市の西側にあるんですけども、そこから、うん、この竹、良質な竹を使って、作られてる、とっくりとおチョコのセットで販売しております。あ、そうですか。はい、で、もう日本酒入ってるんですか。日本酒も入ってます。どうぞ。これ飲めということですか。あ、もうお試しもうこれはいただきます。これも辛い仕事本当ですね。いやいや、これはうわ、ちょっと飲んだらいいですか。はい、これですごい、ちょっと、はい、うわ、ほんとやわ。あ、そっち行くあ、そうだ、はい。あ、うまい、うまい。え、もうちょっと入れんの。あ、もうまだ欲しいますね。いやいや、違う、いや、辛い仕事やからもうちょっといっとこうかな。あ、そうですか。いやこれも、おチョコも竹で、はい、おチョコも竹でございます。はぁ、これはしかすごい、ほんのり竹の匂いも、うん、あ、ほんまや、あらされてるんじゃないかなと思います。いやこれね、日本酒がね、ご覧いただいて今入れてもらったんですけどね。へえ、そうですか。じゃあちょっといただきます。はい、あ、グイッと。あら、どうでしょう。これはちょっと早すぎて分からない。もう一杯。いやいや、もう一杯で。いやいや、いやいや、でもね、あの竹の、はいはい、あの香りが、うん、こうお酒とともにスーッと入ってきましてね、はいはいはい、青竹の中のそういった ね、 そうですね、あの普通のなんかおチョコで飲むよりはこう野趣あふれたとか ね、 そうですね、京都の三つ星、うん、はい、の料亭とかですね、はい、そういうところにもあの販売されてるということでございますので、京都の料亭さんやったらこういうのはね本当にいいですよね。はい、もう雰囲気、雰囲気があっていいんじゃないかなと。春らしいわ。で、日本酒のお好きな、うん、方に、まあ、プレゼントにいいかかなと思いました。それはいいんじゃないですか、はい、それいいんじゃないですか、はい、いつもとは違う雰囲気で日本酒をお楽しみいただければな。これ飲みすぎるね、これは。そうですね、この雰囲気いいですね。お前ですか、ちょっともう一杯、はい、いや、もう一杯入れてくれ、ええから、もう自分からサイズ5000とまだの10時ですから、10時ですよね。いや、これはね、ちょっと、トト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 トもうちょっと、じゃあそうですか。あ、なるほど、これ欲しがりますね。いや、欲しがるというか、これはアイデアですね、これ。あ、そうですね。お酒も進むと。あ、進むくんね。進むくん、お酒進むくんね。いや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 、いきますね。どうしよう。あー、美味しい。これはうまい。でもいいね。これまたね、よう冷やしてくれてるから余計やろ。そうそうそう、行ってみますか。朝の10時ですけどいいですか。いやいや、使い物になりませんよ、これから。いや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 、じゃあ一口だけですね、口だけ。香りを感じるくらい、香りを感じるくらい。あの、ケント君に乾杯いきますか。あ、そうですね。あ、もうちょっといいかな。ありがとうございます。じゃあ、香りから最速すんのかい。あ、本当です ね。じゃあ、皆さん、いただきます。あらら、やっちゃいました。いやいや、おー、香りが、ね、いいでしょ。いいですね。あ、これいいですわ。晩酌はちょっとたまりませんね。違う人は違う。おすすめです。はい、なるほど。今週の関西エモンは竹で作りました、あ、おチョコと得意のセットと、はい、ということでございました。